ここに入る前の日程だったりとか移動距離とかも考えた上での監督のコールなので、積極的にコンディション調整して試合に臨めればいいかなと思っています。試合で良かった点、そして修正する点、ビデオを見てみんなで話し合った結果、明日とにかくグラウンド上でやるべきことをしっかりやること、チームが勝つために全力で戦うこと、試合を見てみればね、分かると思います。まあ、前大会優勝してますし、初戦僕たちが落としている中で迎える一戦にあって、非常に明日の試合、次の試合にも向けて非常に意味のある試合になってくると思いますので、チームが勝つために自分ができることを精一杯やればいいかなと思います。